SA 行きたかった。サービスエリアビクトリックス最強っす。結局純正コントローラー俺ここだけちょん切ったのかな思ってたんだけど、ビクトリックスこれ外せるんすよ。ストロボのキャラランクが決まった。どこに書いてあるの？オイルキング。え、オイルキングってオイルキングメインキャラなんだ。マノンじゃんなあ。うさ、うまい。硬いな、硬いな、投げれねえな。なんかそこまで多分完全に理解してるのか知らんけど、ここね、でも一応最速だったらね、コパン暴れない、暴れないねん。ここはね、ここで暴れるやついるんだな。これ分かってやってんのかな。すごいな、うまい。あそこで暴れられるんだ。分かんなくなっちゃう、あれやられると俺どうすればいいか。だから中段でこれ出しちゃダメ。中段出すと繋がってないから。でも初段も暴れてないんだよねこの人。多分これ分かってやってんのかも。マノン使いじゃないこれ。そんなわけない。初段暴れてないんだよなこの人。ここでやってんだよ、ほら。こんなに やってた。あー SA 行きたかった。サービスエリア、これね、来ると思った。昇竜拳、あーダメじゃねえかよ。来るならなおさらダメか。やったー。殴っとこう。投げ、投げよう。終わり。大体8連勝してるぞこのランク帯で。はい、入った。最速、最速はこれタグス、タグになり得る。あら、終わった。あら、終わっちゃった。ちょっと強すぎたな今のは。メダル取りたいな。ゆっくりでいい、これは当たってるから。打撃いくわ。あれこの人絶対入れないじゃん、絶対入れないじゃんこの人。ジャンプ分かってないのかな。さすがにもう6回ぐらい連続で通してるからあれかなと思ったけど、これだけでもしかしてこれ以外やんなくていいかも。いやでも絶対飛んでくると思う、さすがに。いや絶対飛んでくる。うわ飛ばない。いっちゃうけどな、飛ばないんだったら。出ろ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 、出たー。これ狙ってた。重ねてきたらもう撃ったろうと思った今。許せ、祈ってやってるいつも俺。敵が、あこ敵が動いてると思ったら撃つんだけど出ない時あるから祈ってるいつも。はい、よくわからん。はい、ずうずしく前捨て投げ。これはね、俺ね本当は持ってやりたいんだけど、駒投げの精度が低いせいでできないんですよこれ。もっとできたら多分最強っすね。今日誕生日って祝ってください。誕生日っすか、キルちゃん。おめでとうございます。ちょっと人ボコってる絵を見せながらあれなんですけど、おめでとうございます。3問目おじさん、なんか買ってあげて。金あるよ。そういう問題じゃないよな、プレゼントって。飲んでるよな。プレゼントってのはね、気持ちなんですよ。ストローク。ストロークあげて、ボコボコにするか。ここにするか。パッと。ビクトリックス最強っす、結局。これね、
これが邪魔だったんだけど外したわ。ほら外すのめっちゃいいわ。俺純正コントローラー、俺ここだけちょんいったのかなと思ってたんだけど、ディスルクスこれ外せるんですよ。すごくない？これ外してからコンボ出るようになった。マジ全然違う。まだマジビクトリックスじゃないともうできないわ俺。これ最強、これ最強パッド。コントローラー沼から俺抜け出せたわ、やっとビクトリックスのおかげで。でスティックデッドゾーンよ、もうスティック無効にしてる、ほぼ無効。これデッドゾーンマックス、もう手が当たって動いちゃうから、もうデッドゾーンマックスにしてほぼ動かないようにしてる。一応無効化もできるっぽいけど、無効化するとまあメニュー画面の移動がめんどくさいからな。ストロボのキャラランクが決まった。どこに書いてあるの？ルーク強いんだ。ここの3人は、じゃあ俺ここの4人はガチ強いなと思ってたけど、本当に強いなと思ってたけど、ルーク S なんだ。まだ俺上手いルークに合ってないから分かんねえや。タミヤ分からん。マノン P、 リュウ B なんだ。リュウ俺結構強いと思ってた。マリーザ B、 ブランカ B、 キンバリー B なんだ。ザンギエフ C、 ザンギエフ俺これ投げキャラだからな、あんまり負けてないな。スパイギアにしか負け越したことない俺ザンギエフ。あいつが最強のザンギエフ、今のところあいつが最強のザンギエフだよ。俺勝ち越してるもんザンギエフ。お酒くん、お酒くん強いのに、お酒くんめっちゃ強いと思ってんだけど俺、弱いんだ。ダルシム投げれないからめっちゃ強いと思ってんだけど、よくわかんねえわ。投げれないから強いと思ってる。あんま信用できない。孫時戸ガチくん、この3人はマジですごい人っすよ。これは信用できますよ。いや、本当に信用できますよ。でも実、俺でもここの4人は、俺マジで強いなと思ってた。ルークは知らない。全然やってないから。やっぱ主人公はやっぱ強いんだ。JP 僕ランクマッチ勝率 30% 切ってるんで JP 最強キャラクターです。こういったティア S2 です。これ書いた人に多分 JP 使用者がいます。この中に JP 使用者がきっといます。JP エースティアです。おかしいです。やっぱジュリー強いんだ。なんか台形終わってない？ジュリー。なんかもう絶対勝てないんだけど俺台形。台形降ってこないジュリーたまにいるけど、あんまやってないのかなと思うぐらい。台形で俺しゃぶられるもん。DJ は、俺、アリケンさんの DJ とやったけど、ダイヤの DK とやったけど、DJ とやったけど、マジでやばかったっすよ。でも何回か勝ちました。任せてください。僕の前も何回か勝ちました。ちょっと聞いてた。俺一番やってんのにって。じゃあマジで負けたくないとか言い出して。そっから、なんか2連続ぐらい取ったら、マジで俺一番やってんの、なんかムカついてきたとか言って、そっから20連敗ぐらいした。20言い過ぎた。10連敗ぐらいした。しゃぶられまくった。大人げないよな。マジで。なんか教えてもらいたいな。なんかありそうだけどな、すげえの。終わってる技、他にも。終わってるやつ欲しいわ、終わってる技、もっと。1日3個もやったら俺ぶっちゃけ覚えれるっす。俺、マジ1日15時間隔離やってるんで、今。昨日、朝6時までやってました、ぶっちゃけ。ノンストップで。まあ1時間だけちょっと、家族の時間取ったけど。朝6時までやってました。マジ終わってるんで今俺生活リズム。宿題マジで3、4個だったらものにできる自信がある。もう今日できてるし、結局本当にできてるし、もう宿題を1日で3、4個実践で投入できるって、俺ぶっちゃけ無理だと思ってるけどな。前のプレイ時間だったら絶対無理だった。1日1個ぐらいしかできねえもん、新しいこと。今だったら俺も絶対いけます、このプレイ時間なら。まあ今からは無理だけど、もう12時だからちょっと無理だな。さすがに今日も疲れたから寝るけど。ヒカルさんやってるわ。3万1000ポイントやばいな。おいやってんな、これうまいんだよな。これ俺できないんだよな。あれ、これってカウンター判定じゃないと、あ、EX だったら繋がるのか。これ。あ、これ EX ならいけんのか。カウンターじゃないといけないんだっけ。でもカウンター出てないな。あー、さすがですわ、これ。あー、うまっ。
まずい。あー、うめえ。歩くんだ。ちょっと待って、これゲージちょっと回復してんだこれ上手い人やってるけど、細かっ。あー、うまい。オイルキング、え、オイルキングってオイルキング？おお、オイルキングもマノンなの？メインキャラなんだ。マノンじゃん。なあ、オイルキング後ろ投げ2択やってないっすよ。これアリケンさんに怒られますよ。教えてあげようかな。うわ、なんかもう、なんかもうパリーの使い方がなんかそういう感じなんだ。もうあ、なんで？普通だな、コンボ。これでなんで投げないんだろう。あ、メダル重視じゃないこれ。投げたら状況悪くなるから、張り付きたいから投げないんだ、わざわざ。メダル取りに行くけど、俺は。置き攻めできなくなるから、わざわざ投げてないんだ。どうなんだ、どっちがいいんだろう。俺は投げちゃうな。おお、マジかよ。これはさすがにゲージがないから中盤こんな振ってんだよな。マジか。でもこの人もなんかこのおもむろに投げる、固めておもむろに投げるを結構やっぱオイルキングですからね。まあやっぱこの吸い付きの強さがすごいから、マノンはやってるの見るとなんかあんまり、もうちょっと結構みんなお上品な感じでやってるから、俺のやり方は多分マスターの人たちはやらないんだろうなっていう。絶対そのうち何の役にも立たんやり方なんだろうなと思ってたけど、オイルキングがやってるならいいか。